口ブロックまでお下がりください。この列車は8両です。ホームの大船寄りには止まりません。黄色い点字ブロックまでお下がりください。6番線で車到着されます。ご乗車ありがとうございました。横浜です。車内にお忘れ物ございませんようご注意ください。本日電車を遅れましてご利用のお客様にあったご迷惑をおかけしました。申し訳ございませんでした。6番線ご注意ください。電車発車いたします。90分で黄色い点字ブロックまでお下がりください。今度は東海道線の電車は5番線に停止中の11時26分の7人です。ただいま5番線停車場電車は遅れておりました11時26分発の熱海行きです。まもなく発車いたします。大変お待たせいたしました。5番線から熱海行き発車いたします。お近くのドアよりご乗車ください。6番線から熱海行き発車いたします。お近くのドアよりご乗車ください。5